スノーマンの新曲、デインジャーホリックがトリリオンゲーム主題歌に決定。メグロハス、新しいスノーマンをお届けしますのでお楽しみに。ご視聴ありがとうございました。素早く最新情報をもらえるようにチャンネル登録ボタンをよろしくお願いいたします。ありがとうございます。スノーマンのメグロハスが連続ドラマ単独初主演を務める7月スタートの金曜ドラマ。 トリリオンゲーム TBSK 毎週金曜午後10時から10時54分の主題歌がスノーマンの新曲デインジャーホリックに決定した原作は漫画大賞2022のノミメート作品にも選ばれた人気作品でビッグコミックスペリオール小学館で好評連載中の原作稲垣り一郎作画池上良一の同名漫画 本作は世界一のわがまま男の春と、器用なパソコンオタクの学という正反対の二人が、ゼロから起業し、ハったりと予測不能な作戦で1兆ドル、トリリオンダラーを稼いで、この世のすべてを手に入れようとなり上がる前代未聞のノンストップエンターテインメント。主人公の春をメグロ、学を佐野優斗が演じる。 この度、ドラマをさらに盛り上げる主題歌にスノーマンの新曲、デインジャーホリック、デインジャーホリックが決定。本作のために書き下ろされた、デインジャーホリックは、スリルや逆境さえも楽しみながら、人生というゲームを進めていく様を歌った楽曲。ハルト学が自らの、わがままのために突き進み、前代未聞のロードマップを駆け上がっていく姿に花を添える。 中毒性のある爽快でクールなロックンロールナンバーが本編をどう彩るのか注目だ。小なりメグロハス、コメント大なり。トリリオンゲームの主題歌にスノーマンのデインジャーホリックが決定しました。曲の始まりから、これから何が始まるんだという期待が高まる楽曲になっています。ドラマの内容とスノーマンの表現がマッチしていて、とにかく楽しい楽曲です。 また新しいスノーマンをお届けしますのでお楽しみに。小なりプロデューサー松本明子、コメント大なり。わがままで、ちょっと悪くて、最高にかっこいい曲を書き下ろしていただきました。この曲を初めて聴いた瞬間、頭の中にハルトガの生き生きとした姿が見えました。お前ならやれるぞ。と背中を思いっきり叩いて元気をくれる曲です。 スノーマンさんに歌っていただくこの主題歌とともに最高のトリリオンゲームをお届けしたいと思います。まもなくショータイムが始まります。お楽しみに。TV ライフウェブ